ってよもぎ取りますね。結構大きくなってるので根元からいただきましょうか。これ傘ない方がいいんですかね。いただきます。わあ、立派。大きくなったね。こんな感じですね。雨に濡れてこう香りがいいですね。香りが立ってますね。意外と種類が違うよもぎが生えてました。わかります？葉っぱの形がね、こっちは細いですけど、こっち広いですよね。途中からちょっと種類が変わってる感じです。似てるようでちょっと違って。このぐらいいただきます。黒木さん、こんにちは。こんにちは。今日は何を教えてくれるんでしょうか。はい、今日はこちらを使ってよもぎですね。今一番元気なよもぎを使わせていただきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょうど今日ね、雨の中取りに行ってきました。大変でしたね。わざわざ今日じゃなくてもって思いますよね。まあ今日は旧暦のね暦で小満っていう節気、二十四節気にあたります。まあそれもあって、その小満っていうのはこの間が立夏とありましたよね。でその前が4月に春分を迎えましたよね。春分から。で、まあ、今回土用があってっていうお話してましたけど、ちょうど今から、まあ、ちょうど立夏で夏が始まったんですけど、本当にこう春から夏に、まあ、この後に夏至が来ますので、その直前の、小満っていうのは本当に夏に移るっていうような時のちょっとしたこういう収穫がある時、収穫があって喜びに満ちますよっていう、ちっちゃい「満ちる」って書きますけどの時期にあたるっていうことで小満っていうんですけど、とってもありがたい日で、草木たちがやっぱり成長を、こういうねちっちゃかったのからこんなに立派に成長したんだっていうことを、もうなんかこうお祝いっていうのかな、まあ、喜びながら、まあ、こういただいてっていう日になります。私もあんまり分かんないんですけど、まあ、ちょっとそういう時期にいただけるってちょっと嬉しいじゃないですか。でまた気が付いたらよもぎもこんな立派にね、大きくなりましたね。成長してちっちゃかったですのにね。だからまあそんなのも一緒にこう香りとか、今日は染めだったり他にもちょっと合間に作ったりとかして、ちょっと味わわせていただこうと思います。はい、そしたらこれを、もう雨で濡れてるんですけど、ちょっと洗っていきましょうか。ちょっと近い。黄色っぽい葉っぱだけ外します。あとはもう適当にこういうね葉っぱを外して、いや、これがね、まあ後でちょっと葉っぱを見てみましょうか。すごいね。
こんな感じで今、こちらのね葉っぱをちょっと茶色っぽいのとかを全部外しました。で今からこれをカットしていきますね。はい、こういうね茶色くなったりとか、こういう黄色くなった変色した葉っぱですね、こういうのを外さなくてもそのままでも染色してもいいんですけど、枯れたっていうのかな、ちょっとこう退化してますよね。できるだけこの時期っていうのはフレッシュなこう若々しいっていうかみずみずしいものっていうのを、使わせてもらって、こっちはこっちでも土に変えていただいてっていう形で、これもどっちでもいいんですけど、私はこうやってちょっとこう外したりします。はい、そしたらよもぎの葉っぱをね、本当にこんな感じでもうカットしていきます。結構立派でね、太くなりましたね。ほら、これは硬いからね、剪定バサミがいいですね。もう茎も葉っぱも全部使います。一緒にこう何本かしてもいいかも。ね、よもぎよもぎ餅とかの春の新芽の時期がついこの間だったのにね、あっという間にこんな大きくなって、でもね、よもぎはもう本当にもう万能薬っていうか、昔からのねお薬薬草ですので、本当に傷口のあれから体から、あとお灸とかもぐさとかいろんなところでね本当に使われてますので、一年中実はよもぎはいろんな形を変えていてくれますのでね。だから今からまた夏のねピークの時とかにもそれぞれのタイミングの合ったもの、あとその時々のやっぱり色になったりも、染色でしたらね、そういうのもありますので、香りがいいですよね。なんかおばあちゃんの気持ちになってきた。かわいい。すごい香り。わかります？なんていうのかな、これやっぱり薬草風呂とかあんなイメージ。お薬のですね。葉っぱっていうよりやっぱ切り口とか、今から煎じていくとそういうところから香りが出てきます。あと潰したりすりつぶしたり、ああいう時とかにね、そのまま軟膏にしたり傷口にね貼ったり湿布したりっていうことをしますよね。あとやっぱもぐさとかああいうふうに火をつけた時なんか薬草の香りがしますのでね。でもみんな絶対知ってますよね、よもぎは。ちょっと血が出ても血止め草っていうので揉んでこうやって貼ったりしましたよね。川とか潜る時もう曇り止めになりますよね。今こちらはね今から染めますけれども、こちらは今後でよもぎチンキを作るのにちょっと取りました。ちょっとお楽しみにしていただいて、炒めても食べれますね。新芽だったらほら天ぷらが美味しいですよね。だけどもうほら葉っぱがちょっとガチガチ硬いので、ごま油とかで炒めたりしても美味しいと思います。いろいろ使えますんでね、本当にもちろんね食べられるので、今だったら炒め物とかですかね。じゃあここに水を張っていきます。今日これねやっぱ小満にとってるからですよ。この時期は本当に草木たちの成長を
めでるっていうのかな、もう本当に成長したねっていう喜びの日っていうことですので、みんなほら生き生きしてるでしょ。であとやっぱその梅雨時期っていうのもあって、それもやっぱ恵みですよね。梅雨っていう雨が私たちにとってはあれですけどやっぱこの子たちにとっては成長の雨ですもんね。そうですね、うんうん、だからああいう雨の日に採取するっていうのも楽しいかもね。まあこの子たちの成長もそうですけど楽しいですよね。本当に寝てる間にどんどん大きくなって、よいしょ、ここから火にかけます。あれ湿気で強火でももちろんいいんですけど、とりあえず火から離れなければ、まあ大体強火から中火の強ぐらいでまず沸騰させます。で、この時に、塩を入れますね。塩を、一つまみ入れます。もう一つまみ入れましょうか。はい。以前撮影した時に、黒木さんはおまじないって塩のこと言ったんですけど、でもやっぱりこの染めるには大事なアイテムなんでしょ、そうですね。やっぱりこうお野菜茹でる時にお塩一つまみ入れるのと一緒で、はい、必ずやっぱりお塩入れます。ちょっとねペロッと舐めてもいいんですけどお塩入れるとね、なんか引き締まりますよね。まあお料理もそうですし、やっぱりこう薬草たちがまたちょっと引き締まっていいんじゃないかなと思う。あと彩りもね良くなりますし、塩ってねやっぱり大事ですので、塩を入れますね。はい。でこれまず沸騰するまで待ちましょう。で沸騰してから20分ぐらいかな。ちょっと今日は野草なので結構早く出ると思うんですけど、早くっていうかな、前回みたいなね結構長くっていうのではなく、はい、意外と出やすいです。ただこういう薬草、特によもぎとかは1回っていうよりは2回3回今回は2回ぐらい取れたらと思うんですけど、1回煎じたものをまたもう1回水を足して2番煎じとかも使えますので、そんなのもちょっとね使わせていただきたいと思ってます。この葉っぱの後ろがほら白いでしょ。白いですよね。ね、だからよくね採取の時にトリカブトと間違えられるってお聞きして、だからよもぎこっちの葉っぱの形だけで結構森とか山に入られたんです。特に山ですね。でちゃんとこの後ろの白いのを確認して、であとちょっと毛が産毛が生えてたりっていうのを、よもぎのちょっと特徴っていうのがちょっともう一回確認されてから採取されてください。で特に今の時期は山に行くと山ダニとか山ヒルいますよね。がいるので、必ずこう足元隠したり、手とかもね首とかちょっとそういうの気をつけてください。もう私もねこの間阿蘇でワーク行って山の中で採取してっていう、でそこで出会った野草たちを調理して食べようみたいなのに呼んでいただいて行ったんですよ。皆さんにダニとかヒル気をつけてくださいねって言ってて、採取して帰ってきたら私の両足に山ヒルが血を吸っててほんでこうなりますみたいな感じで、ちっちゃい子だったんでよかったんですけど、ズボンが長靴から飛び出てたんですよ。でその中から
まあ、こそっと入ってきたんでしょうね。ピタってくっついて、あれ葉っぱかなと思ったらベターっとくっついて取ったら血がブワーって出て、そうですね。ですごいとか思って、でその時によもぎも摘んでたんで、よもぎを揉んで貼って、でバンドエイドして血を止めて出たんです。まあ私以外のその参加者の方は皆さんご無事だったので言ってた私が笑って終わってよかったんですけど、はい、気をつけてください。本当にね、知らないうちにこそっと何食べますがね。まあだからダニとかだったら取っちゃダメでしょ。もうそのまま病院行かないと。山ダニだったらガチって噛んでるから。だからそういうのはもう多分事前に森とか山とか入られる時はもうその土地の方々とかそういう慣れてらっしゃる方が一緒っていうのが一番いいですね。そうですね。ね、こういう何もわからない人間は食べられてって感じですね。だいぶこう色が変わってきたの分かります？ちょっとこう黒っぽくなってきましたよね。まだね10分ほどしか経ってないんですけど、葉っぱの色がどんどん変わっていくのと一緒に染液の色がこうほらもう色がついてます。わかりますか？ねすごい。ね、もうちょっと沸騰するまではね様子見ましょう。もう沸騰してきました。もう結構ボコボコしたこの泡がすごい黄色い色で、見てください。わかりますかね。香りがすごく立ってきました。気持ちいいこの香りでもなんかいろんなことに効きそうな薬草の匂いですよね。薬草っていう、これお風呂だったら多分すごい体元気になりそうでしょ。よもぎのお風呂ですか？よもぎ風呂とかもしますよ。薬草風呂とか、例えば皮膚の治療だったりとか、デトックス、外に解毒だったりとか、よもぎ本来のそういう傷口を癒したりとかね、痛みやらそういうの炎症を抑えたり、私も詳しくはないんですけど、多分よもぎっていろいろ腸をね整えたりとか、いろんな意味で万能薬じゃないですかね、昔からの。だからいろいろよもぎのお薬とかを作ったりとかして家に常備置いたりとかされたんじゃないかなと思います。よもぎもどこでもあります、全国ですよね。でしかもね、よもぎの話ちょっとしますと、北海道から沖縄までよもぎってどこでもあるんですよね。でしかもそれぞれの土地よもぎの形が違うんですよ。でそれを調べられた方がいらっしゃって、本当に葉っぱの形とか香りはどうなんですよね、ちょっと見てみたいですけど、いろいろ葉っぱの形状から変化があってね、今日もほら採取した場所によってこんなに違いが、こっちはほら葉っぱの形状がちょっと細いですよね。こっちはほらぷっくりしてね、これもねちょうど境にして分布が分かれてたんですよ。だから飛んできた種なのかなんかわかんないですけど、近くでねこんなこともありますので、今あと10分ぐらい火を入れますので、その間によもぎ茶作りましょうか。